はい、XH データの D808 をですね、ちょっと中開けてみたんですけど、こういう感じですね。まあ分解、まあ、ここまで開けるのはそれほど難しくなくて、まあ、チューニングノブを外す必要はあるみたいですね。これ、まあ、引っ張ったら抜けるんで、まあ、ここにアンテナがある向きですけど、まあ、ここにこう刺さってるんですけど、こうですね。ここに刺さってるんですけど、まあ、こっち側につながってるんで、まあ、これを抜いて、今、まあ、あと後ろネジ、何箇所かな ?6 箇所かな。まあ、こう、1、2、3、4、5、6と、6箇所外すと、外れますね。で、まあ、注意すべきところは、まずこうスピーカーですね。スピーカーケーブル、まあ、ここにつながってるこの2本、赤黒が、こうですね、つながってるのでちょっと注意することと、あとこのフィルムケーブルですね、これちょっと気をつける必要があります。引っ張ったら切れてしまうんで。でですね、このフィルムケーブル、こっち側はもうハンダ付けされてるんで、そっち側はもうここですね、ここはもう外せないんで、外すんならこっちなんですけど、これケーブル抜き差しできるタイプですけど、多分何度かやるともうダメになっちゃうタイプですね。ロックがかからないタイプだと思われます。ないですよね、ロックが。よくここに茶色の、周辺があって、それを持ち上げると緩くなって、このケーブルを抜くタイプがあるんですけど、これロックないでしょ。ないので、そのまま真ん中にキュッと刺すタイプなんですけど、これ何度もやってると、この先端の硬い部分が折れ曲がってきたりとか、ボロボロになってもう刺せなくなっちゃうんで、ちょっとこれはメンテナンス性は厳しいところはありますね。はい。まあ、中身はこういう感じです。ここに、なんか書いてますね。XH データ D808 KV02 2017年8月29日と日付が入ってますね。で、ここが液晶部分ですね。に、これがファインチューニングかな、こっちが。に、メインのチューニングですね。に、スピーカーがついてます。まあ、今回ちょっとなんで分解してるのかというとですね、ちょっとアンテナ端子の接触がなんか悪い気がするんですよね。ここなんですけど、外部アンテナ端子。これボリュームですね。なので、まあ、外部アンテナ端子のところのハンダ割れがないかなというので、ちょっと開けてみた次第なんですけど、残念ながらこっちの向きだと分かんないんですよね。逆なんで。というのがちょっと面倒ですね。要はこの基板も外さないと、ハンダの方にはいけないということですね。はい。ここがボリュームかな。これがボリュームですね、確か。で、ここに、外部アンテナ端子。なんか接触がね、悪い気がするんですよ。あとここが USB かな、こっちが。そう、ですね。違う、ヘッドホンだ。ヘッドホンですね。イヤホン端子。USB はこっちですね。ここですね。マイクロ USB ですね。はい。こんな作りになってます。だからまあ、このこっち側とこっち側がつながってんのは、このスピーカーケーブルと、スピーカーケーブルと、あとこのフィルムケーブルですけど、ちょっとフィルムケーブル、これ、ちょっと外すの怖いですね。これ、外しちゃうと、まあ何度かはいけると思うんですけどね。ちょっと注意が必要ですね。はい。で、ここにフェライトバーアンテナがあります。ちょっと長さ測っときましょうか。まず0にしておいて、0ですね。中波の感度も結構あるんですけど、これどっからどこまでだろう。まあ一応それらしいところまで。角がね、この端っこがちょっとどこまでかはっきりしないんですよね。固められてるんで。このギリギリいっぱいまで入ってんのかそうじゃないのかでちょっと変わるんですが、まあちょっとそれらしいところで当ててみるとですね、ここの辺りまであるのかな。はい。98.9。
ということですね。まあ、10センチぐらいか、9センチ8ミリとか、そんなもんかな。9センチ7ミリとか、まあそのぐらいのフェライトバーアンテナが入ってますね。はい。まあ中波聞くことできるんですけど、中波の時はこの外部アンテナは使えないんで、これは F、この外部アンテナ端子が使えるのは FM と、あと短波と、あとエアーバンドの時だけなので、ちょっとそこがね、このラジオのちょっと不満点でもあるんですけど、はい、まあ DSP なんで、まあバリコン的なものはないのかな。可変抵抗ですね。まあアナログラジオで言うとこのバリコンはないみたいです。スピーカーはどれぐらいの大きさかな。ちょっとざっとですけど、測ってみますね。どっからどこまでだろう。こっからこのぐらいかな。はい、まあ7センチぐらいかな。7センチ、直径7センチぐらいの、スピーカーがついてます。まあ音質はね、ちょっと人によって評価が分かれるみたいですけども、はい、こんな作りですね。で、ちょっとハンダ割れの可能性があるかどうか分かんないんですけど、ここに行こうと思うとこの基板を外さないとダメなんですけど、まあ何箇所かネジがあるんですが、やっぱここ抜かないと厳しそうですね。こっちを残したままこっちを上げると、この中波のアンテナのこのケーブルが今度やばそうなんでね、こっちを残すとなると、こうこっち側をこう上げることになるんですけど、ここがケーブルが長さ余裕ないですよね。まあちょっと困ったところですけど、はい、まあそんなとこですね。まあちょっとこの後どこまでやるかというところですけど、まあ、せっかくね、ちょっとここまで、開けたんで、動画にして残しときましょう。ここに一つアルミのコンデンサーですね。10V の、これ2200ですね。2200マイクロファラッドのやつが一つポンと乗ってますね。まあアナログラジオにだといっぱいアルミのコンデンサーあるんですけど、まあ、こっから見る限りそれらしいものこれだけですよね。 10V の2200なんで、まあ結構大きい。あ、こっち、ここにもありますね。これイヤホン端子のところに2つついてますね。こっちはないのかな。この側面とかこの奥とか、ケーブルの奥とか、ここはなさそうですね。ないですね。はい。ということで、こっから見る限り3つかな。1個、2個、3個ですね。まあ、基板を外せばどっか隠れてるのかもしれないですけど、まあ、DSP ラジオという感じですね。はい。まあ、あとそうですね、ここの、ここですね、ここロッドアンテナがここにあるんですけど、ロッドアンテナの部分もこれ外れてないのかどうか、まあちょっと見といた方がいいかもしれないですね。ここですね、どういう付け方してんのかちょっとはっきり分かんないですけど、ここですね、ここが外れてるとアンテナ伸ばしてもね、何の意味もないので、まあそういうところもちょっと見とく必要があるかもしれないですね。たまに外れてることありますからね、ここ繋がってないというのがラジオではあったりするんで、まあ、アンテナ動かしても何の反応もないということになるんでしょうけど、ここがバッテリーですね。この18650、これです。これが入ってるんですけど、まあ電池は外しときましょう。まあこれ外さないと、ここのバッテリーのところにもネジが1個あるんで、外すことになると思います。はい。ということで、まあ、この動画は、まあ、ちょっと分解編ということで、ここにも何か書いてありますね。ケース、上下反対ですけど、102。なんか、どこのラジオなんかな、結局、これは。それらしきものは、
書かれてない。まあ、ネジのマークがなんか丁寧についてるんですけどね。こことここと。ここも外さんとダメかな。でもネジマークないですね、そこ。なんかよくわかりませんが、こういうとこ書いてあるんですけどね。ここも外さんとダメ。あ、これネジマークありますね。まあ、ちょっととにかくこの基板を外さんことには、ここには、この半座面にはちょっといけそうにないんで、ちょっとそのあたりがややこしい感じがしますね。はい。はい。その後ちょっと分解を続けてるんですけど、これすごい分解しづらいですね。まずですね、このフィルムの差し込みをちょっと外したくなかったので、アンテナ側を外しました。これですね。この細い、巻いてある線、これですね。この2箇所を外しました。に、まあ、ここにくっついてるんですけど、まあ、それは写真で、撮っといた方がいいですね。どこについてたかわからなくなるので。まずフェライトバーアンテナを外したと。で、あとここですね、アンテナ、このロッドアンテナが、これですね、このロッドアンテナが、ここですね、この基板側のこの輪っかの上にこう乗っかってるんですよ。そこの上からネジ止めされてるんで、裏かな？裏からネジ止めされてるんで、このアンテナを止めてるここのネジ、本体の裏側ですね。そっからこれを外す必要があります。そうじゃないと、この基板側の輪っかが押さえつけられて、基板動かないですから。この、ネジ止めてるところ、これを外す必要があります。この本体の裏ですね。からそれを外して、ロッドアンテナも取ってください。に取ると、この輪っかの部分が出てくるので、これでここが外れます。まあ、この輪っかとこのアンテナをこう、圧力だけでくっつけてるわけですね。ハンダ付けはされてないわけです。はい。あとですね、スピーカーケーブルも外しました。ここですね、スピーカーケーブル。これもここで今浮いてますけど、これ外してます。はい。あとですね、この電池の、ここですね、こことここがつながってるんですよ、これ。ここも外す必要があります。これはハンダで外す必要がありますけど、これも取ります。で、その上で、基板をこっち側ですね、まあ、画面で言うと左上の方側に持ち上げるんですけど、ここがね、引っかかって、なかなかこれ外せないというか、組み込むとき、これかなり強引に入れてやってるはずですよ。今度はこう右下の方に入れて、押し込むんですけど、ここがキツキツなんで、ちょっとここで、今は止めてます。全部外す必要はないので、アンテナ端子のところにちょっと行きたいということなので、この状態でですね、この状態で、はい、この状態で、ちょっと画面入んないな。こうですね、こう浮かしてやると、ここは引っかかってますけど、こう基板が上がるんで、ここですね、このアンテナ端子はギリギリ見ることができますね。はい。この位置なんですけど、これがアンテナ端子なんで、これの裏がね、本体起こさんとダメかな。ここですね。ここ、4箇所かな。4箇所止まってる感じなんですけど、そこのハンダをちょっと見て、4箇所かな。これですね。この部分。これですね。これのちょっとハンダ割れがないかというのをちょっと見て、まあ、念のためにちょっと持っとこうかなと思いますけど、どうもね、アンテナの抜き差しというか、ちょっとこう差した状態で動かすと、ちゃんと受信したりしなかったりするんで、こいつですね、これ。その裏に行くためには、もう先ほどの手順で、分解してやる必要があるので、すごいね、ちょっとメンテナンス性はよろしくないですね。ネジだけじゃダメなんで、ハンダも外してやらんとダメですから。
ここのケーブルにはちょっと気をつけておいてください。こっち側はいいんですけど、こっち簡単にこれちぎれそうなんでね、こっちやっちゃうとこれくっつけるのちょっと相当な大変なことだと思うんで、くねくねやってるともう多分ダメになるはずです。ここですね、画面映ってないですけど、ここです、ここです。ここをちょっと見て、再度組み直してみますかね。ちょっとなんかハンダが怪しいところが、これわかんないやな。ちょっとカメラがね固定できないんで、ここなんか怪しそうですよね。ちょっとまあ念のためハンダ持って、もう一回閉めてちょっとやってみようかなと思います。ここにも型式めいたものが出てきましたね。 XHデータD-808MV02017年8月の29日ということで、この8月の29日という数字は、こっちにもありますね。ここですね、一緒ですね。8月の29日、はい、なってってますね。で、裏側もまあちょっと見とくと、はい、こういう感じですね。はい、こういう基板になってます。はい、なんか板厚 1.2 ミリって書いてますけど、なんか意味があるんですかね。はい、まあちょっとこれで組んで、ちゃんと中波が受信できるというか、このアンテナケーブル抜いちゃいましたからね、抜くというかハンダで外しちゃったんで、まあそれもちょっと一緒に確認して、組み直していきたいと思います。